それは訪れた出来事、始まりはいつの手紙、送り主は遥か昔を生きる君、そんな不可思議な出会い、僕の死体には今こんなものがあって、こんな暮らしをしているよ、文字に込めて伝え合ううちに、いつしか芽生えたロマンス、決して出会うこともできない、僕らそれぞれの世界から綴ることを募る想い、姿さえも知らないまま、どんな時も君の言葉を待ち焦がれてるんだ、生きる時代が近い、思いを胸に抱いたまま、そんな
つれた出来事始まりはいつの手紙送り主は遥か昔を生きる君そんな不可思議な出会い僕の死体には今こんなものがあってこんな暮らしをしているよ文字に込めて伝え合ううちにいつしか芽生えたロマンス決して出会うこともできない僕らそれぞれの世界から綴ることを募る想い姿さえも知らないままどんな時も君の言葉を待ち焦がれてるんだ生きる時代は使うけど何度でも時間を超えて君と君と伝え合う想い願いが叶うなら一目でいいから会いたいな好きだから時と変わる季節あれから途絶えた手紙もう届かない言葉だけが胸を締め付ける遥か彼方百年先を君が見てみたいと願った未来も今僕はまだ歩いているよ苦しい思いを胸に抱いたまま届いた手紙見覚えのある待ち焦がれていた文字それは君があの日を超えて僕に書いた最高の恋文君か君の死体を生きた証をやじを超えても握りしめて僕か僕の死体に見るその全てをいつか伝えに行くよ忘れた出来事始まりはいつの手紙送り主は遥か昔を生きる君そんな不可思議な出会い僕の死体には今こんなものがあってこんな暮らしをしているよ文字に込めて伝え合ううちにいつしか芽生えたロマンス決して出会うこともできない僕らそれぞれの世界から
訪れた出来事始まりはいつの手紙送り主は遥か昔を生きる君そんな不可思議な出会い僕の死体には今こんなものがあってこんな暮らしをしているよ文字に込めて伝え合ううちにいつしか芽生えたロマンス決して出会うこともできない僕らそれぞれの世界から綴ることを募る想い姿さえも知らないままどんな時も君の言葉を待ち焦がれてるんだ生きる時代が近い
つれた出来事始まりはいつの手紙送り主は遥か昔を生きる君そんな不可思議な出会い僕の死体には今こんなものがあってこんな暮らしをしているよ文字に込めて伝え合ううちにいつしか芽生えたロマンス決して出会うこともできない僕らそれぞれの世界から続く
りはいつの手紙送り主は遥か昔を生きる君そんな不可思議な出会い僕の死体には今こんなものがあってこんな暮らしをしているよ文字に込めて伝え合ううちにいつしか芽生えたロマンス決して出会うこともできない僕らそれぞれの世界から綴ることを募る想い姿さえも知らないままどんな時も君の言葉を待ち焦がれてるんだ生きる時代は近い僕らそれぞれの世界
まりはいつの手紙送り主は遥か昔を生きる君そんな不可思議な出会い僕の死体には今こんなものがあってこんな暮らしをしているよ文字に込めて伝え合ううちにいつしか芽生えたロマンス決して出会うこともできない僕らそれぞれの世界から綴ることを募る想い姿さえも知らないままどんな時も君の言葉を待ち焦がれてるんだ生きる時代は使うけど何度でも時間を超えて君と君と伝え合う想い願いが叶うなら一目でいいから会いたいな好きだから時と変わる季節あれから途絶えた手紙もう届かない言葉だけが胸を締め付ける遥か彼方百年先を君が見てみたいと願った未来も今僕はまだ歩いているよ苦しい思いを胸に抱いたまま訪れた出来事始まりはいつの手紙送り主は遥か昔を生きる君そんな不可思議な出会い僕の死体には今こんなものがあってこんな暮らしをしているよ文字に込めて伝え合ううちにいつしか芽生えたロマンス決して出会うこともできない僕らそれぞれの世界から
訪れた出来事始まりはいつの手紙送り主は遥か昔を生きる君そんな不可思議な出会い僕の死体には今こんなものがあってこんな暮らしをしているよ文字に込めて伝え合ううちにいつしか芽生えたロマンス決して出会うこともできない僕らそれぞれの世界から綴ることを募る想い
まりはいつの手紙送り主は遥か昔を生きる君そんな不可思議な出会い僕の死体には今こんなものがあってこんな暮らしをしているよ文字に込めて伝え合ううちにいつしか芽生えたロマンス決して出会うこともできない僕らそれぞれの世界から綴ることを募る想い姿さえも知らないままどんな時も君の言葉を待ち焦がれてるんだ生きる時代は使う時と変わる季節あれから途絶えた手紙もう届かない言葉だけが胸を締め付ける遥か彼方百年先を君が見てみたいと願った未来を今僕はまだ歩いているよ苦しい思いを胸に抱いたまま訪れた出来事始まりはいつの手紙送り主は遥か昔を生きる君そんな不可思議な出会い僕の死体には今こんなものがあってこんな暮らしをしているよ文字に込めて伝え合ううちにいつしか芽生えたロマンス決して出会うこともできない僕らそれぞれの世界から綴ることを募る想い姿さえも知らない
れた出来事始まりはいつの手紙送り主は遥か昔を生きる君そんな不可思議な出会い僕の時代には今こんなものがあってこんな暮らしをしているよ文字に込めて伝え「
それは訪れた出来事、始まりはいつの手紙、送り主は遥か昔を生きる君、そんな不可思議な出会い、僕の時代には今こんなものがあって、こんな暮らしをしているよ、文字に込めて伝え合ううちに、いつしか芽生えたロマンス、決して出会うこともできない、僕らそれぞれの世界から綴る言葉、募る想い、姿さえも知らないまま、どんな時も君の言葉を待ち焦がれてるんだ、生きる時代は使うけど、¡Gracias!
まりはいつもって感じ。